セレビチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは。平野達也です。こんにちは、大塚正彦です。今回はですね、こちら大塚さん、土曜日になるんですけど、はい、11日か、新聞を5つ買ってきました。すごい数ですね。はい。で、この新聞それぞれなんですけど、ちょっとこの1週間セルビアの女性がちょっと大きなデモがあったので、新聞からちょっとセルビアの情勢を読み解いていこうかなと思います。いろいろ視聴者さんから、セルビアの視聴者がメインなんですけど、いろいろデモの時の動画もいただいたので、それをお見せしながら、新聞をこう読み解いていこうかなと思います。で、デモに至った流れなんですけど、大塚さんどういう感じなんですかね。はい、6月の下旬にこちらで議会の選挙がありまして、で、今まで、8年間政権を担当してきた中道右派のセルビア進歩党という政党が中心になって、また現状を追認するような結果が出ました。ということは、今の大統領ブーチッチ政権が続くということですね。はい、ブーチッチ大統領は、この3年なんですけれども、この流れがずっとこれからも続いていくという形が認められたという形になりました。なるほど。ところが、そのブーチッチ大統領がベオグラードで、前々回の私たちの動画で、お知らせしたように、緊急事態宣言が出て、でそのコロナの状況が深刻なので、またロックダウンをやるかもしれないというようなことを先週の火曜日7日になりますけれども、テレビの記者会見で、発表したわけです。なるほど。でそのロックダウンを示唆した大統領の発言に対して、その日の夜に、国会議事堂の前に、たくさんのその反ブチッチといいますかね、反政府の勢力が集まってデモになりました。なるほど。それがデモの始まりと。そうですね。でそんな感じで週末の段階では少し沈静化したかなっていう感じになっていますけれども、先週に関しては火曜日、水曜日、金曜日とですね、3回その機動隊とデモ隊が衝突するような、そんな騒動になってしまいました。なるほど。今現状とその経緯っていうのはそういう形なんですね。そうですね。なるほど。それではじゃあそれぞれ読み解いていきましょうか。はい。僕ちょっとライブのカメラマンをやりますね。はい、わかりました。はい。最初に平野君から説明がありましたように、視聴者の、特に地元の視聴者の皆さんからデモの実際の動画について、こちらに提供をいただいています。本当にありがとうございます。その様子について、皆さんがご覧のこの動画の最後の方でご覧いただこうと思います。で、平野君から買ってきてもらったこの5つの新聞ですけれども、だいたいその色分けすると、この真ん中の3つがいわゆる大衆紙ですね。で、それからこの端っこにある2つ、ダナスという新聞と、それからポリティカという新聞なんですけども、この2つはいわゆるオピニオンペーパー、高級紙という感じになります。まずこの大衆紙の方から見ていきましょうか。はい、最初にご紹介するのがインフォルメルという大衆紙です。結構部数が出ているというふうに聞いています。でこれの一面の見出しにもあるんですけれども、5万人の人がデモ隊に参加した。でこれでそのコロナが拡大しないのかというその不安をちょっと煽るような記事になっています。実際そのデモで、映像を見てますと、結構マスクをしないで出てきている人もいるので、こういうそのデモが新しいクラスターの元になってしまうのではないかという懸念は当然あって、おかしくないと思うんですね。でこの新聞の6面を見てみますと、こんな感じで、やはりそのコロナの拡大がデモで逆に心配だというような内容の記事になっています。このページの端っこにこの17,728という数字が出ていますけれども、これは今まで累積で、コロナに感染が確認された人の数です。
で現在でも残念ながらコロナでの新規感染者が200人250人を超えるというような状態が10日間以上続いています。そんな感じでこのインフォルメルという新聞はちょっとコロナによった記事の書き方をしていますけれども、実際にコロナ対策を強く通そうとしているのは政権の側です。ですのでこのインフォルメルはやはりちょっとこの政権の側によった姿勢を見せているということは言えると思います。はい、次はやはり大衆紙ですが、クーリールという新聞です。この新聞は結構そのセンセーショナルな見出しで部数を稼ぐということで、一時期評判を落としていたんですけれども、最近まただいぶ硬派な方向に寄ってきた。それによって部数を戻していると言われている新聞です。で、これの一面の見出しを見ますと、この赤い字でですね、このストランツィ・ルッシェ・スルビウと書いてあるわけですけども、ストランツィというのは外国人という意味です。どういうことかというと、この機動隊と衝突して大騒ぎになった先週ですね、逮捕者が出たわけですけれども、そのデモ隊の中に、キルギスとウクライナから来た、イスラエルの国籍パスポートを持っている外国人の逮捕者が出たということがこの記事のきっかけになっています。ですから外国人がこれはその政府側なのか反政府側なのかよく分かりませんけれども、外国人を呼んで騒ぎを起こして、それで機動隊と衝突させているというようなことをですね、それがこの記事の趣旨になります。やはりこれはその大変ショックを持って受け止められているようで、この2面3面でもこのストランツィ、外国人がセルビアを壊そうとしているというようなちょっと煽り気味の記事になっています。はい、3つ目の大衆紙、タブロイド紙ですけれども、これアローという、これも結構部数が出ている新聞です。でこれの一面を見ますと、このブチッチが逆に自分の体制側の政府高官がどんどんそのデモ隊を鎮圧しろみたいなちょっと強いことを言ってるのに対して困っているというような見出しが出ています。実際ブチッチ大統領ロックダウンをほのめかした後、その後これ以上の措置を取るというようなことの発言がもうありません。でちょっとこのデモの成り行きをこのブチッチ政権も見守っているというような印象があります。でこの新聞もやはり2面3面でこのぶち抜きの写真でですね、議会の前で、これ実は国会議事堂の前でこの機動隊と発煙筒を使って、デモ隊がもう対決して武力対決になっているというかですね、暴力的な対決になっているその絵柄なんですけれども、実際にこの国会議事堂の前で、緊張が高まっているところは動画の方にありますので、それをご覧いただければと思います。でここの記事、フーリガンが外国の助けを借りてやっているというですね、そういう見出しになっています。ですからこの暴力的なデモ隊の一部の跳ね上がり分子がですね、この先ほども言いましたようなその外国からの暴力的な分子を呼んで、それで騒ぎを大きくしているんだという趣旨の記事ですね。でちょっとこのやはり大衆紙にはこれありがちですけれども、やはり体制側に寄った感じのスタンスになっていることは否めないと思います。こちらはダナスという、高級紙オピニオンペーパーの一つなんですけれども、この新聞はもうここにもその創刊23年っていうのが出ているように、もう創刊23年ずっとですね、この体制側とは距離を置く、もう中立にできるだけ努めるということで、外国人の私たちにとってはセルビアの良心とも言えるようなペーパーになっています。でこの一面を見てみますと、やはりデモに関して、極右とそれからフーリガンがこの良心的なデモを妨害してしまった、そういうような感じの見出しの立ち方になっています。
ですから今回のそのデモのきっかけはすごく良心的なものだったのに、暴力的な勢力がそのデモの色をちょっと落としてしまった、そういうふうな意見になっていますね。はい、こういう中立系の新聞なんですけれども、やっぱり3面のデモ関係の記事を見てみますと、ここにあるんですけれども、その暴力的な極右とかフーリガンとか言われる人たちに対しては非常に批判的な調子で書いています。でもそれは決してその現政権を支持するということではなくて、もう一回表紙に戻りますけれども、このブチッチに対して、そのセルビア人の外国で学んでいる学生がもうセルビアの恥だっていうようなことをとてもその強く言っている、そういったこともその一面にちゃんと出すようなんですね。そんな感じで、できるだけその体制にもよらないし、暴力路線を支持するようなこともない、そういう中立に努めようという姿勢がここにも見えて取れます。はい、こちらがポリティカというですね、セルビアで一番歴史のある、現在では保守の牙城みたいな感じで、考えられているオピニオンペーパー、高級紙です。で、ここでとても目立つんですけれども、このトランプ大統領がメディアに対して初めてマスクをして現れたというのが一面に出ているという感じですね。で、これでもわかるように、この一面のトップはコロナがこんだけ増えてしまいそうだ、4月よりも悪い状況になっている、そんな記事が一面トップなんですけれども、やはりそのコロナに関して、強調していて、そのデモに関してはちょっと扱いが薄いという、言ってみればその体制にちょっとすり寄った感じのスタンスが見える、そんな感じになっています。はい、こちらその一面の右の方に出ているのが、これがブチッチ大統領ですね。フランスでまたコソボ問題についてマクロン大統領と話し合いをしてきたというようなことが記事に出ています。やはり一面にこの大統領が分かりやすく出てくるっていうのが、その保守の体制寄りの論調の新聞を代表している感じになっています。はい、こういう保守の新聞なんですけれども、国内面のこの5面というのを見てみますね。そうするとここにこの42人逮捕されたというようなニュースがまず出ています。で、下の方を見てみますと、この、現職の首相がもう暴力は絶対にダメだというようなことを言っていると、そういうことが強調されて書かれています。ですから非常にその保守の論調といいますか、現政権を支持するような方向がどちらかというと色濃く出されている新聞だということがわかります。はい、でこの記事なんですけれども、セルビア第2の都市ノビサド市でのデモの様子が伝えられています。今回のデモではベオグラードだけではなく、セルビアの主要10以上の都市でデモが同調して行われている、そんな状況があるわけですけれども、ベオグラードだけではなくノビサド市でのデモについてもこの動画の最後にお伝えしますので、ぜひご覧ください。はい、ということでオープニングぶりですけど、僕ずっとカメラマンやってましたね。こういう形でセルビアの新聞を今回は、ちょっと大きなデモがあったんでご紹介してみましょう。お疲れ様でした。いえいえ。で、いろいろ大きなデモ、結構暴力的な形もあったと思うんですけど、死者っていうのは出てるんですか？いや、死者はここまでは出てないですね。出てないですね。怪我した人と、あとは警察で捕まった人と。そうですね。警官の側でも相当怪我人が出てますけども。そうですね。はい。という形で。死者が出なかったのが一番いいかな。そうですね。でこの週末ぐらいで少しおとなしくなってきているように見えるので、長続きせずにその沈静化するのではないかと私たちは思っていますけれども。なるほど。ですね。
なんか僕は週末ちょっとブランカと飲み歩いてたんですけど別にそんな怖いこともなかったんで、なんていうんですかね、ベオグラードのデモ、セルビアのデモっていうのは、江戸の火事に近いんじゃないかなっていう、ちょっとその国民もかなりデモに慣れてるんで怖いイメージっていうのはあんまりないんですね。日本でこうデモっていうとやっぱりちょっと怖いなとかっていうのがあると思うんですけど、その自分の意見をちゃんとその政権に伝える、それに対して行動をちゃんと起こすっていうのは、僕ら日本人もちょっと見習うべきことがあるかもしれませんね。いずれにしてもだんだん沈静化していく状況だと思いますので、これからそのベオグラードにもしいらっしゃるご予定の方にはそれほど心配がないというふうに言っていいかと思います。そうですね。もし何かあればその僕らの Facebook グループいつも言ってますけどいつでもご連絡ください。ということでじゃあまたねMassimo